猪瀬東京都知事が徳洲会側から5000万円を受け取っていた問題で、都議会では批判が強まっています。徳洲会グループに対しては私は便宜を図ったことも一切ないし、知事がその不誠実な態度を続ければ続けるほど都政を停滞させかねないのであります。医療法人徳洲会側から5000万円を無利子で借り、その後返却した問題で、都議会では猪瀬知事への厳しい批判が続いています。昨日の自民公明に続いて今日は民主も、対応が不誠実として知事に答弁を求めない異例の事態となっています。